まあ、そのコロナ前からですね、清水社長のところの地域観光総研というところは、まあ、画期的なというか、結構ね、地域で新しいことを次々とプロデュースされてたんですけども、今お話の中でこう、元々にも戻らないということと変わらなきゃいけないという中で、アフターコロナの後で必要になるこう観光型の商品とかサービスっていうのは、まあ、どうお考えになられているのかなっていうのをちょっと聞きたいんですけれど。まあ、全部の業界と同じなのかもしれませんけども、はい、あくまでソーシャルディスタンスっていうことを考えて、はい、それで感染に対して予防措置がしっかりされていて、安心感を持っていただけるような体制作りのまず第一条件だと思うんですね。はい。それで、あとは、その、まあ、シールドとかマスクとか消毒だとか、まあ、不安定な要素を全部取り除いて、はい。いくっていうことが、まず前提条件であると思います。まあ、安全ですね。で、その流れの中で、その、今までその、昔からあるんですけども、じゃあ、日本のその、観光業の中で、やはりその、デジタル化という部分ではなく、基本的に触れ合いとか、はい、何か一つの五感の部分ですよね。それを高めていくっていう、もう一度見直すっていうことは必要だと思うんです。はい、そういった中で、じゃあ、おいしいとか、それに対して話題性がどうあるかとか、それに対して背景がどうあるかということで、まあ、以前、ストーリーとか、話題性とかっていう話がありましたけども、ここはもう一度見直しして、いかなきゃいけないと。はい、それで、まあ、そこでしかできない経験とか、感動とかいろいろあると思うんですけども、そういったことを創出していくっていうことは、まあ、我々はその今、そこにポイントを置いて、はい、まあ、出にくくなる、長距離で移動できない、でもあそこならこうだねというような場所を作り上げて、来ていただく、要するに相対的な価値で、あそこよりここがいいね、あそこがいいねっていうよりも、もう絶対的な価値を持って、ここでしかないというものを作り上げていく、まあ、こういったことが一番ポイントになってくるんじゃないかなと思います。はい、そこでしかないものをどう作るかということで、方向性は変わらないと思うんですけれども、そこはより深くこう濃密なものになってくると思いますし、おっしゃるように相対的な価値じゃなく絶対的な価値で、いわゆる目的性ですよね。ここじゃなきゃいけないとか、ここに行きたいっていうところはより強くなってくると思うんで、うちの代表の佐藤は、これからはその記憶のビジネスだって言ってますよね。観光地ほど、記憶に残る、ことをするとか、記憶がつなぐような商品とかサービスを作らなきゃいけないっていうので、全くその通りになるかなと思ってます。まあ、そんな中で、よりね、ローカルもすごく大事になってくると思うんですよ。もうグローバルじゃないじゃないですか。インバウンドがないというときに、まあ、ローカルって言ってもいろんな取り方があると思うんですけども、清水社長とか非常にこう、今まで拝見すると、地域の良さをね、誰もが地域の人も知ってるんだけども気がつかないとか、あ、それって価値なんだよねとか、それ特産になるんじゃないかと見つけるのがすごく上手くて、さらにそれをこう、仕立て上げるっていうんですかね、形にして商品化するのがすごく上手いんですけども、そういったのも、まあ、御社の強みでもあると同時に、これからもっと必要になると思うんですけど、その辺のこう、地域の良さをどう発見して、ローカルをこう表現するかみたいなところは、まあ、この後どうやってこう取り組んでいかれるのかなと思うんですが、その辺のことをちょっと教えていただければなと思います。そうですね。まず一番ポイントになっていくのは、その地に入り込んで、文化とか歴史とかに触れ合うこと、これ一番重要ですね。はい、そういう流れの中で、まあ、我々ちょっと商品のことでも当面お話しさせていただければ、はい、まずその地に行ってどういう農法、農産物を作る方法があるとか、はい、漁法がどういうようなものを漁法で取っているかとか、はい、それから例えばその産物がどのような調理、どのような加工がされているかとか、はい、例えばおばあちゃんが秘伝の味がどんなのもあるよとかですね、はい、どんな調理の仕方で隠しじゃこうで、例えば漁師飯がこんなのがあるよとか、そういったもう情報は非常に重要なポイントとなってまして、はい、それを、まあ、いろいろ加工していくっていう技術も必要になってくると思ってます。はい、もう一つ、生鮮や惣菜とか、お買い場にある、いろんなそういった商品も、いろいろ見てきて、はい、専門店を見るとか、はい、街の中の惣菜屋さんで売ってるコロッケとかですね、そんなものもどんな感じなのかっていう部分を確認して、で、そういったものをより、グレードアップして、そしてそれを世の中に送り出していくっていうことが、一応ローカルの形にしていく。で、我々が今まで取り組んでるのは、そういったことを違う形にして出していくっていうのが、今までの行動の結果だと思います。はい、なんか本当、机上の空論とかね、会議室で、ね、考えてるんじゃなくて、やっぱすごいのは、本当現場主義で、農法だとか漁法だとか秘伝を聞くっていうのは実際に現地に行かれて話されてますもんね。それなんかこう、コツみたいなのあるんですよ。本当にこう、現場に行かれて話をするじゃないですか。どんな感じ、それは。
やる、一番最初我々もそのちゃんとした格好していかなきゃいけないと思って農家に行って、まあ、要するに畑に行くわけですね、はい、そうすると一歩近づくと一歩離れていくような感じで、いつも距離がずっと、はい、それこそソーシャルディスタンスじゃないですけど、50メーターぐらいのソーシャルディスタンスを取られてですね、はい、要するになんかよそ者来たぞというような感じですね。で、やはりそこういう流れの中で、その、なんていうんですかね、地元のとあんまり格差のないような状態で、はい、で接触していって、それでお話をしていく。ご自宅に呼ばれて、食事をご馳走になるようになれば、これはもう完全に受けたという感じで、はい、そういうご馳走の中から面白いこう、はい、うん、まあ、何もないからごめんねって、これで食べてって言って出されたものが結構ヒントになったり、はい、あ、なるほど ね、なかなかこんな分かんないですもんね、はい、それはあくまでも本当に現場に入り込んでみないと、うん、長靴履いて入ってみないと、うん、なかなか難しいってところでしょうね、はい、で先ほどそのグレードアップするってね、お言葉があったんですけど、まあ、あるものを見てグレードアップ、グレードアップするってこう具体的にどんなことなのかなと思って、価格だけじゃもちろんないと思うんで、どんなパッケージなのかデザインなのか品質なのか、それをちょっと教えていただきたいんですけども、もちろんデザインとかパッケージとかも、はい、大きなポイントになりますし、はい、ただその例えば中に入っているものに対してのその、まあ、しっかりとしたものに、例えば、なんか漁師飯にも何にしても、なんかくず野菜使ったり、くず物を使ったりという部分が、まあ、捨てるもの、まあ、そういったものをこう再加工してるっていう部分があるんですけども、はい、まあ、一般事業に持ち出すとなってくると、はい、それはなかなか通用しなくなってくる。ですよね、うん、で、そういうものの中で、よりグレードアップっていうのは、その素材の中で良い素材を持ち込んでくる。はい。というふうに C 級、B 級品でなくて A 級品をしっかり使って、しっかりとしたものを作り上げる。はい、ということによって、より、美味しくて、はい、要するに品質のいいもの、鮮度と味のいいものですね、はい、そういったものを作り出していくっていうことを工夫していかないと、はい、やっぱりそのまま出していっても、はい、汚いなとか思われちゃうと、はい、残念ですしね、せっかくいいものがあっても、だからそういう部分をしっかりと形のあるものに変えていくっていうことですね。はい、で、まあ、お客様ですとか知り合いの方に電話したりアンケートを取って話をしてたと、皆さん今後ね、何が一番こう気になったりとか気をつけていかなきゃいけませんかっていう質問すると、皆さん地元客だっていうんですよね、うん、今まで外から観光だか人が来るっていうところで、頭の中では地元客大事にしなきゃなと思いながらもできてなかったと、うん、でこれからは地元客をっていうふうに、まあ、急に皆さん言い出してるっていう方もいらっしゃるんですけども、実際これからその地域だとか広域の地元客を獲得したり関係を持ったりするために、まあ、どんなことが必要かです、うん、今までの商品だとおそらくは観光用の商品だろうってことも中にあると思うので、地域の方々が来てもらうためにどんなことが必要ですかね。まあ、これから地域という部分ももちろん、はい、地産地消という考え方ありますけども、はい、うん、地産地消だけだとなかなかその地域も発展していきませんので、はい、まあ、地産地消多少というかですね、はい、まあ、その地域のものを、まあ、他の地域で消費してもらう、要するにブランド的なものを作り上げていって、はい、で、まあ、その地域の方が俺たちのなんとかのこれがこれだよって言えるような自慢できるような商品を作り上げていくってことも一つの、はい、ポイントだと思いますし、はい、それからそのなぜですかね、その地域で何かこう、うん、されてしまったとか、はい、こういったものを掘り起こしてもう一度年配の方々も、あ、そうだよね、あんなのあったよねとかっていう部分を、はい、強化していって、それをこう一つのモデルパターンとして広げていくっていうことは重要なことだと思うんですね、はい、ちょっといろいろな形で伝言しちゃうかもしれませんけども、例えばそういう流れの中で、例えば農家をどうやって巻き込んでいって話題性を広げていくかっていうと、今6次化といういろいろな話題もちょっと前までありましたけども、はい、一次産業が何かを加工して、そしてどこかで売る。はい、こうすると今度一次産業 その農作物が 品質が低下していく。要するに、売ったり作ったりすることに時間をかけなきゃいけない。はい、とこれを詳しく見ていると、やっぱり6次化の変形で、三次産業の方が一生懸命その、商品というものに能力を持って、はい、そして一時の人と協力してやっていくと、うん、いうような流れが出来上がってくると、その地域 そのイベントいろんな形のことが何となしにこう、地域全体で、イベント的な形になってこう、うん、商品を作り上げていく、うん、俺たちの、集落でできた何とかを使った俺ねっていうような地元 そのブランドが出来上がってくると、これがいろんな形でその何て言うんですかね、
沈没に変わっていったりとか、そういった部分にも大きく変化していくんじゃないかな。そこら辺のそのポイントの部分を地域という部分で拡大していくっていうのは必要なことだと思います、ね。そうですよ。なんか言葉だけで6時間じゃなくて、本当に地域の方々は1時、2時、3時と全力を垣根が本当になくなって、まあ、地域ごとで連携して本当にブランド化していくっていうことが必要だってことですよね。そうですね。うん、で実際に、まあ、お客様も、なんていうか、うちでいう馴染み客家だとかね、障害顧客家みたいな形で関係性をより深くね、持っていかないと、また離れていっちゃいますもんね。だからこれから、今これからマイクロツーリズムっていうものが出てくると思うんですね。はい、話題がどうしても遠くまで行けなくなる。そうすると1時間なし2時間ぐらいの証券で来る。はい、なってくると、よりそういったものが重要になってくる。はい、消費の場面っていう部分が、食卓という部分をポイントに置いていくってことも必要で、はい、なってくると思いますし、まあ、SNS や、バーチャルが入ったとして、はい、そういったものも活用して、こう見ながらですね、いろんな商品が見えるという部分も必要なのかもしれませんけども、はい、それはそれとして、今まで通りに接触、そういったものに接触してない方、方っていうのはかなりまだ多いと思います。手で取って、目で見て、っていう部分に来店してもらうっていう部分について、はい、そういった部分について、やっぱりまあ、マスコミに取り上げられれば一番いいんでしょうけども、そういうものを作り上げてですね、まあ、独自化、変形的な独自化で商品を作り上げて、はい、地域が話題で、口コミで広がっていきながら、そしてマスコミとかテレビが取り上げていただいて、はい、っていうような形になってくる。そうすると本物の商品が出来上がってくるんじゃないか。もちろんおもてなしっていうのも重要になってくると思いますけども、その辺を複合的に絡めていくと、一つのまた形が出来上がってくるんではないかなと思ってます。わかりました。ありがとうございます。すいません。いろいろとお聞きしたい。非常に勉強になりまして、参考になりましたので、また、いろいろとお伺いしたいと思います。今日本当にありがとうございました。ありがとうございました。